あと2日で会えるか。そっか、楽しみ。ワクワク。リリーメやばい、復讐すんだやばい。リリーメ結構ね、いつもとポジション違う場所をやるんですよ。まずい。明日、明日頑張ろう。今日頑張ってもちょっとまだ忘れそうなんで、明日頑張ります。雪なの？そうなの？どうしよう。どうしよう。寒い、寒いの、やだ。寒いのやだ。仕事だから一瞬で君に来た。お仕事おつ。お仕事おつ。アテータさん、パンパカパン、ありがとう。パーン。明日行けるので応援して。お！頑張れ、行き、頑張れ、行き。れ、れ、行き。どうだ？頑張れそうか？やれるか？土曜日会えるの楽しみにしてます。お、結構来てくれる人多いのかもな。なんかお話し会とかでも結構言われて、ね、今のこのショールームとかも結構言われるんで、嬉しい。なんだって？今日も社会の荒波を超えた。偉い！偉い。今日木曜日だもんね。お疲れ様です。木曜日か、今日。お疲れ様だよ、みんな。一応ワンちゃん。ワンちゃん。ちょうど今から仮眠休憩。あら、仮眠休憩なんてものがあるんですね。おやすみなさい。その前髪助かる。やだー、すっごいやだんだけど。本当はもうちょっと、こんぐらいは欲しい、前髪の長さ。落ち着かないんだよ、前髪短いと。絶対ギョタロウさん頑張ったー。パパパパーン、ありがとう。そう、前髪ね、落ち着かないんだよね。おお。明るくしようと思ったら明るくなりすぎちゃってびっくりしたわ。こんぐらい明るく方がいい？明るすぎるか、ちょっと明るすぎてるな。こんぐらいか、やはり。いい明るさです。なっちゃんお疲れ様です。ひなちゃん今日はね、ママの誕生日を祝うっていうミッションしかやってません。平和すぎて、大成功しましたよ。でもお誕生日は今日のはどんなお誕生日をね、ちょっと過ごしたか説明しますと、まず私はですね、ママの誕生日ケーキをデザインしたんですよ。はい、私のママの誕生日ケーキをデザインしまして、どんな誕生日ケーキをデザインしたかと言いますとね、なんかいい感じの写真見せよう、みんなに写真を。ちょっと明るくして見せたいな。これじゃーん、わー、見える？これデザインしました。私がデザインを施させていただきました。これさ、ちょっとピカピカしちゃうんだけど、あのちいかわに出てくるうさぎのキャラクターがママ好きで、そう、その子にあの誕生日のさ、あの三角のなんだこれ、帽子を
頭にのっけて、うさぎ。で、バースデーケーキ持ってるようにして、で、ここのクリームはママが、オレンジ色好きなんですよ、ママ。オレンジ色大好き人間なので、ママが。なんで、オレンジ色のクリームをどうしても使いたくて。そう。うさぎとオレンジってしかも合うと思って、絶対に合うみたいな頭の中にひなの、なんかこう妄想あって。そう。絶対オレンジ合うやんってなって。このクリームも指定したんですよ、私がね。この絞り方でって言って。こんな感じの絞り方で、緑のやつを置くことによって、なんか、縫い目みたいな。なんか、ケーキだけど縫い目みたいな感じ。うん。これちゃんとね、ミニケーキになってたの。ちゃんとスポンジが2層あって、なんかクリーム引いてあってた。これケーキだった、本当にちゃんと。そこにびっくりしちゃって。これは、こいつはチョコです。うわ。ハッピーバースデーママって書いてある。そう。これをね、考えたんですよ、一生懸命私は。3日前。4日前かな。月曜日に考えてる。そう。超理想通りのものをね、作っていただけました。完璧や。マミーも喜んでくれたのでね。正面から見たらこんな感じ。かわいい。うさぎかわいい。そう。これをね、考えてまして。マミーも大喜びでして、私は嬉しいなりでございます。はい。なんかインスタとかにあげようかな。せっかく考えたんで。ベースはピンクです。クリーム。この下の。やっぱね、ピンクはね、何でも可愛いので。側面。側面はなんかフリンフリンみたいなやつって言って。写真を見せました、ちゃんと。フリンフリンみたいな絞り方の写真を見せて。こんな感じでした。このケーキがすごいんよな。これ本当にちゃんとケーキやったんよ。もうこれすごいんだよな。そうで、ママウサギがママの誕生日ケーキをあげてるケーキ。どんなテーマ。そう、誕生日ケーキ with 誕生日ケーキ。ちいかわ、そう、このうさぎも食べれます。ちいかわの出てくるうさぎも、これもチョコで食べれます。でもママは耳と体を食べて、頭は、ひなと妹にあげてました。変な食べ方。かわちゃん。かわちゃんでした。そう。うんうん、ね、細かい作業すごい。ケーキ屋さんって本当にすごい。こんなうさぎ可愛く作れんもん、普通。これちっちゃいんやで、これすっごいちっちゃいんやで。こうやって見たらわかるだろう。ちっちゃいでしょ？このうさぎとケーキ。細かい作業やったで、絶対。ありがとうございます。クラーク・シゲールさんに。私のドデカケーキを作っていただいているクラーク・シゲールさんに作っていただきました。
そう。私の8割ケーキと並べたかった。え、8割ケーキ作ったの？見せて。見せて。送って。あたいに送って。オーダー通りだった。めっちゃオーダー通り。私オーダーした写真もあるんだけど。これ。オーダー。オーダーした写真これ。めっちゃオーダー通りじゃない？できたのこれ。完璧やん。オーダー通りすぎる。泣いた。オーダー通り。これで頼んで、このへったくそな生クリームのイラストで頼んで、でもちゃんとあのね、生クリームの絞り方はこんな感じでっていうのも送ったけど、でこれができた。オーダー通りね、超オーダー通り。ケーキをプレゼントいたしました。うんうんうん、ね、こんばんは、かわいいね、ありがとう。通知来なかった。あら、マジか。一応 X にも言ったんだよ。あのさ、その誕生日ケーキを食べるときに、今離れて暮らしているアニピオにね、電話をかけて、でずっと話してたのね、家族で。ずっと家族で話してたから、メール送れなくて、いつの間にか10時16分とかで、ああ、メール送れってなって、一応 X にツイートしたんですけど。そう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 。俺にもデザインケーキ作ってほしい。どんなデザインにしようかな。うん、デザインケーキなんか考えるの楽しかった。夜な夜な考えたよ、私これ。そう、月曜の10時56分に考えとる。夜な夜な考えてた。オーダーケーキ、そう、楽しい時間、あっという間だ。やっぱ家族で話すのね、楽しいから。あっという間でございました。色彩検定のせいか、出とるか、出とったか。そう、まずママが喜んでくれたから何よりです。私はいや、ママピオから全くリクエストをもらわずに、私が考えました。うさぎ。なんかオレンジのお花にするかなって最初思ったんですけど、なんかお花ありきたりすぎて、お花ありきたりすぎると思って、なんだろう、ママが好きなものはって思った時に、ママは最近ウサギのモノマネをするんですよ。ヤハーとか言ったり、ブルルルワーとか言ったりするので、ママは多分ウサギが好きなんですね、とっても。うん、そう、やっぱ LINE のスタンプとかもそのウサギ送ってきたりしますし、あー、じゃあウサギにしよう。ママが今ハマってるのはウサギだと思って、このウサギちゃんにたどり着きました。そう、そう、プロワハーってママ言うよ。プロワハーってママ言ってるんで。そう、ウサギちゃんにしましたね。
うさぎもね飼ってるしね、クシちゃんっていうね、うさぎ好きなのは家族全員です。ママピオファンキーファンキーか、うさぎのモノマネ。クリマンジ推しです。じゃあオーダーケーキはクリマンジにしてあげよう。お祝いして、お寿司も食べに行った。お寿司も食べて、満足な一日。家族で電話して、前妹の誕生日の時も電話したんよ。あのさ、ろうそくふーってする前にバースデーソング歌わないかんや。その時に、そう絶対電話するの。兄美容に。今日全然電気んねん、あれと思ったら寝とった。なんかスマホブーブー言うなと思って見たら、ひなちゃんから電話かかっとって起きたって言ってた。ギリギリで起きとった。全然電かったんよ本当に。寿司なす、今日寿司なすしました。そう、今日、ああそっか、今日18日かって言ってました。大忘れ。モーニングコールになっちゃう、強すぎる。私のアニピオだけの特権ですね、確かに。そう、起こして、今日ママの誕生日だからって言って、今からバースデーソング歌うよ、ろうそく火つけるよ。でこうやって歌って、みんなで一緒に歌って。アニピオ途中から自分の部屋の電気ちゃんと暗くして。そう。電話でね。ちゃんと、テレビ電話ですよ。テレビ電話でね、お祝いしたよ。何ビオリジあ、部屋の電気消さんやんけって言っとった。途中で途中で気づいた。アニピオ寝癖ついてなかった。アニピオなんか全然髪の毛切りに、1ヶ月半ぐらい髪の毛切りに行ってないって言ってて、前髪めっちゃ伸びてて毛量すごくて、切りに行けじゃないと持ってないぞって言っといた。本当に仲良し、仲はいいかもね。そうね、そう、そうね、誕生日の時ぐらいしか電話とかせんけど。あつぴよーん、妹ひなちゃんに強く口を叱られた。そう、アニピオには、私、アニピオとパパピオには強い口調で喋ってます。可愛い妹がいるならモテなくてもいいかな。
ダメよダメよとか言っていつもそういうのそうアニピオとパパピオにだけ私口悪いそうでもアニピオはね友達とばっかり遊んで彼女はいないって言ってたので彼女募集中ですね。ひなフェスって何言ってきた。ひなフェスとは月に一度は叶えるひなちゃんが考えたプロデュースおうち公演のようなものである。今月は28にあります。ぜひ見に来てください。面白い家族そうね、最後はなんかパパピオがジム行っとって参加できてなかったんやけど、パパピオがジム終わって参加してましたうちより寄ってあげてる待ってるね。そう、パパピオ今ジムです。おデブちゃんなのでパパピオジムが良い中らしい。でもいっぱい美味しいもの食べるからダメ。うん、パパピオはね動いたら動いた分食べてるそうね、運動は大切。今日も可愛すぎる。です。今日久しぶりにさ、普通のコテで髪の毛巻いてみたんだけど、なんかずっとストレートで巻いてたんで。なんか違うんだよな。でもやっぱりストレートの方が得意かもしれん。私は、うん、ストレートで巻くようにしよう。今日の気づき、前髪は短い。カーディガン脱ごうかな。外が寒くてカーディガン着とっただけなんで。巻きおろし大好き。私も巻きおろしがね一番安心するんだけど、今日は切ってもらって、髪の毛切ってもらって初めて自分でやったんですけど、やっぱストレートアイロンで巻こうって思いました。ブラウスちゃん、ブラウスちゃんになってみた。暖房ついてるよ。暖房ないとまだ寒いな。そう、耳出し、確かに前回耳出ししてなかった。耳出しです。
大人の服似合う。嬉しい。最近大人の服をよく着るようにしております。なんかちょっとね、好き系統変わって、そう、なんかおリボンみたいなのが好きだったんだけど、そうね、おリボンも好きなんだけど、なんかちょっと大人寄りになりました。フリフリみたいなのは好きです。レースとか、うん、は好き。なんかちょっと、ちょっと大人寄りに。あ、でもおリボンも好きだな。全然おリボンもするんだけど、なんて言ったらいいんだろう、ちょっと大人寄り可愛いに今はハマっております。これもね、袖がホワンってなってて可愛いんですよ。ここに切り返しがついてるんですよ。そう、こんな感じ。今日のお洋服、好きな、そう、そう、ちょっと大人寄りになりましたね。最近また服の好き系統が変わったな。みんなはピンクブリブリひなちゃんが好きだったらごめんね、ごめんやで。ピンクブリブリひなちゃんもたまにはやりたい気持ちもあるが、どっちも好き。あ、それは嬉しい。うん、あ、大人のひなちゃんも好き。うん、嬉しい。ちょっとね、まあアイドルやっとるときはピンクブリブリ衣装が着たいんやけど、プライベートではね、大人っぽくなろうかと。うんうん、でも今日もハーフツインテールにするか悩んでたけどね、私。ハーフツインテールにするか悩んだけど、いや、今からお寿司屋さんに行くのにダメだな、バカみたいな髪型していっちゃダメだと思ってピンにしました、今日。うん。確かに年相応ってやつです。21歳になったので、ママは17歳になんでひなより若いね。明太子ニート。明太子ニート可愛いよね、あれ。いや、てか今の髪型冷静に可愛すぎてあかんかもしれん。好き、可愛い、この短前髪スタイル、短前髪スタイルが好きなのかい。でもなるべくね、巻かんようにした。だいぶ好きや、マジか。眉毛のファン、マジか。眉毛のファンおったんや。いや、そう、巻いたらお前になる、本当にこうなる、完全に浮く。本当に巻かんようにしてる、本当に巻かんようにして。そう、なるべく、伸ばしております。ほんまギリギリやね。
この前髪の長さ。まあ1週間後にはねいい感じになってるんですけどね。ちょっと色気に欠けるんよやっぱ色っぽく見られたいやん。やっぱあざとい女やか色っぽく見られたいやん。ちょっと眉毛が短いと色気に欠けるよな。ちょっとなんかポワポワみたいなバブーみたいになっちゃうから、うん、そうそうそう、やっぱな眉毛はもうちょっと長くないとな。やっぱ大人やしやっぱ大人やし、ちょっと眉毛が長くないとな。うんうん、色気出しすぎたらみんな倒れちゃうそこまでの色気は出されんけどそう、そこまでの色気は出せれんけどね。やっぱひなちゃんはもう可愛いと色っぽいの狭間みたいな。でもどちらかというと可愛い要素があるみたいな、そう、可愛い要素多めのちょっと色っぽいみたいな人を目指しよるよ私はね日々。そうやかな、可愛い 70% の色っぽい 30% っていうのを目指してるわけなので、その比率で言うと今のこの前髪の長さだとあの可愛いが今 90% ぐらいになってしまってるんですね。これねまずい。そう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 、なんでちょっとダメだ。そうなんですよ、かわいい60、色気40も良きかと。いや色気っていうものあんまり出しダメなんですよ。 30% ぐらい出すのがいいんですよ。なんせ私はまだ20ちゃいほぼ21ちゃいになりそうな、まだ20ちゃいなので、あんまり色気っていうものを出しすぎていけない年齢なんですよ。このかわいい妹みたいな感じを有効活用させます。守ってあげたい、うん、有効活用中なんで。これがまあ25歳ぐらいになったらね、色っぽい40ぐらいでねやっていくんですけど、作詞作詞してますんでね、うんうん、かわいい100でいい、マジか、かわいい100がいいの。うんうん、ハーフツインテールしなきゃ。私ハーフツインテールしたらなんかすごい子供っぽく見えると思う今。ちょっと持ってきていい？今日やろうと思ってたやつ、例のやつ。うんハーフツインテール講座、イエーイ。まず
髪の毛を下ろします。そしてピンを用意します。このピンで残したい毛を決めます。こんぐらいかな。でここにキュロン装着。はい、そしてもう一回こっちにも残した息を雰囲気だけ決めて、この辺だな。到着。あ、失敗反対難しいな。なんかあれ、なんか見えにくい、見えにくいよ。こんな感じ。ツインテール。ちょっと巻きの感じがね、整えないとあれですけど、できた。キュルキュルアイドル部屋といえばこちらなんではないでしょうかこちら、バブミ。バブミ。バブミ、バブミ。うんうんうん。かわいい？かわいい？かわいい？うん。うんうんうん。強い。好き。キャマ。かわいい。キュロン。かわいい。もっと褒めてもいいんだよ。あ、ユーチューブさんめっちゃかわいい。ありがとう。わーいってなってる。わーいってなってる。いい夢見れそう。声に落ちる音がした。あら。落ちちゃった？かわいい100振りひなちゃんだよ。かわいいので丸飲み。丸飲みしないで。リアル可愛くてごめん。チュン、可愛くてごめん。キュルンキュルンすぎて過呼吸になるとこでした。キュルンキュルン。うざ。やりすぎてる。うん。糖度、糖度 1000% ぐらいになってた。音声だけ聞いてて画面見たら顔すぎて倒れた。面白すぎる。今まで可愛いみたいな声だけしか聞いてなかった。はずいよ、それはひなが。うん。うん。そう。うん。こうやって沼に落ちていくんだ。そうだよ、こうやって。ひなちゃんの。アイドル 100% 糖を甘々沼に落ちていくんだよ。気をつけな。甘すぎるからな、私の沼は。
ペットさん、クマありがとう。クマ。うんうん。だよ。片足の前に使ってます。全部使ってるよね。うんうん、甘いなら落ちたい。置いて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 、ぴょんぴょん。みんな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 、ぴょんぴょん。こんばんは。懐かしい。わんわん、わんわん見てた。みんなひなは見てたよ。わんわんとうーたん見てた。ひなさん今釣ってるね。別に釣ってないよ私。うん、ハーフツインテールにしただけだよ別に。私ハーフツインテールにしたくてしただけです。別に釣ってないし。勝手に落ちてるんでしょみんなが。私ハーフツインテールにしたくてしただけだよ。今ちょっと見てた。いいよねー。ツンもあるのか。そう、ツンもあるんだ。髪切って寝て最強に髪。本当にこの短い前髪、まあ可愛い可愛い振りになってしまってるからな。色気を出さなければ。うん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 。ひなちゃんの悪気見てみたい。ひなちゃんの悪気は死ぬまでにやりたい曲。死ぬまでにやりたい曲かもしれん。やっぱひなきやりたいよ。ねえ、何以上でやれたらすごいけどね。死ぬ前に一番見たいもの、ひなちゃんのひなき。みんなの夢を叶えなきゃ。うん。ジッパーはやったことないけど、でもあの衣装着るなら、はずいからな。別にやりたくはないんだけど、うん、そこまでね。うんうん。ひぬきはでもやりたいな。ナモさんお誕生日おめでとうございます。ナモピオに伝えときます。みんなでひなちゃんにやってほしい、そういうなんか曲あるの。この曲のひなちゃん見たいみたい。死ぬまでに見たいひなちゃんの曲。うんうんうん。ジッパーやるときイントロで先に救急車やります。そうだよ、チャッチャッチャラランが流れた途端にみんな救急車呼ばない。
ちうちしのチョコレートいいね。彼女になれますか？わかる。彼女になれますか？やりたいな。ハートオブタイルス前ね、チャートリでやってたけど無理だからね。確かに抱きしめられたら、私小春さんの抱きしめられたらのソロが好きすぎて何往復したか。小春さんの抱きしめられたらすごいからね。みんな見たことある？何往復したか。彼女になりますか？お弁当の、お弁当作る振りまでやりたいからね。2番までやりたい。わがままコレクションをぜひチャートリで、新チャートリにありますよ。わがままコレクション。わがままコレクション。女の子だから。そう。予備班もね、あれでやってた。ツアーでやってたね。見せてにしてほしい。付き合っているんだね。シンクロの時に昨日あのチャートの時昔やってた、ね、日替わりでソロでやってた。遅刻上昇班。同じゴールまで走る。チャチャコの日。ラッパー、ラッパ好きの。ウィンク、ヘタッピウィンク好きだな。あ、でもギュ、ギュも好きだな。渡り廊下。走りたい。セブン。お願いよ。キュッキュッとしてキュッキュッキュッとしてミンク上手にできないよ。私は超上手だからな、ミンクが。やりたい曲は山ほどある。私も私も山ほどある。やっぱオタクしてたからね。 AKB オタクしてたからさ。たくさん曲あるね。曲中のセリフもう強いのやってほしい。ハートウィングタイルスが何なんだろう。曲中のそのセリフがあれ何だろう。ゲバントでちゃんと行こうやり始めて3日ってゲバントだよね。そうか、確かにゲバントではなかなかないか、なったことないかもな。確かに、ないね。ないかも。初ゲバントチャートリだ。俺たちのゲバント。
降臨チャートリさん見に来たらいいよみんな、うん、やっぱゲバントは俺たちのゲバントだから、うん、ぜひぜひ、うんうん、エディオンホールも久々、確かにもう僕恋のイメージなーなーなーエディオンのイメージ、僕恋ゲバントまだ行ったことない、マジか、俺たちのゲバントに来たことがないのかもうまるで劇場みたいに言うけど、ほぼ劇場みたいな気持ちあるんだよな、ゲバントに関してはもう、うん、ぜひ3日待ってます、じゃあ3日来てください、じゃあ、うん、俺たちのゲバントにない、行ったことない、ぜひじゃあゲバント3日待っております私もない、もう公園でもあそこ公園っていうかあの劇場みたいなもんだから、うん、3日待ってますね皆さん、うんうんうん、そうそう、2階席も見やすいからねゲバントはね、うん、おいでおいで、うんうん、そうだよ、うん、やっぱゲバントはもう船ができる前は本当にゲバントでしかこうやっていないくらいのレベルでこうやってたし、その船があのね、あの終わっちゃった後もまず最初に立ったのはゲバントだし帰ってきたゲバント帰ってきた俺たちのゲバントって感じだったし、そう、いまだにね公演もゲバントでやること多いですから、花だれもはや劇場っていうことですそう、帰ってきたって言うともうもう船がなくなってゲバントで公演やるとき、あ、帰ってきたそっちの方が安心してんだと言って本当に帰ってきたってなった、うん、やばい、ほんまにいや本当にね、うん、本当にゲバント、ゲバントだよ、私たちの公演あ、やばい、もう2時8分だ、今日はちょっと1時間だけなのでランキング読んでいきますゲバント実質劇場なのよ、本当にそうなのよ、あらあら、ちょっと暗くなっちゃいました、よしちょっと1時間があっという間でしたが、ランキングを読んでいきましょう。13位がかずきさん、かずきさんのことが好きなさん、次2位が一文字さんのことが好きなしゃん、11位にしあんさん、にしあんさんのことが好きなさん、10位ひろぴよさん、ひろぴよさんのことが好きなしゃん、9位ザッキーさん、好きなそかんじゃん、好きなさん、8位はなちゃん、大好きなそ、7位ドリンさん、仕事終わり、2位野菜だそう、ハフツ最高、お、僕の好きな最強ハフチン6位ポンタさん、明後日会えるの楽しみ、今も楽しみ、待ってるよ決まってるよ、ゆるいの、5位おばあちゃん、願いは一つになちゃんとの○○○叶えて
叶えてな。いや、ニーチジオさん、ニーチジオさんのことが好きなさん。さあ、ゆせと京太郎さん、あまりに可愛すぎ、20歳であること忘れてた。あら、まあ永遠の17歳と言っても過言ではないからね、ひなちゃんは。やばい、17歳に怒られる。にゆてぃさん、仮眠よりひなちゃん優先してよかった。確かに、大丈夫？いっぱい寝るんだよ。そしてちんや、ドロロパーン、ホテッド&相模地グループイコール着替えさん、祝ママピオ様ピオ出産くださり感謝。本当にみんなはもう本当ひなちゃんを産んでくれてありがとうっていうのと、お誕生日おめでとうってママピオに伝えてください。ねえ、うんうんうん、30の金頑張ってな、みんな。明日も金曜日だからやること仕事あると思うんですけど、私またひながいつもあなたの心のそばで、はい、応援しておりますのでね、辛い時はひなたんを思い出してね、うん、絶対に思い出してね、うん。そうだよ、ひなたんがいるからね、みんなにはね。君にはひなたんがいるからと一部だよ。うん。そう。花金、確かに花金頑張ってください。そう、今日はママピオさんの誕生日で、そう、家族で長電話してしまいね、ちょっとメール送れる、ブラブラ、メールが送れなかったんですけど、申し訳ないのですけれども。ちょっとその分配信をしたので許してくださいませ。そう、あと七並べもさ、本当はランキング読みたかったんだけど今日、でもメール送れなかったから、本当にそう、いつの間にやら10時になっちゃったから、そうなんですけど、七並べのねランキングもね、あと山賀さんのお礼もね書いたのよ、ちゃんとね明日やろうと思って。私昨日夜な夜なね、こうやってね、ちゃんと準備してるの、症状ね、症状準備してるし、これは山賀さんの症状、うん、めっちゃでっかい症状準備してるし、そうだからちょっとこれは1月後半になっちゃうんですけど、やりますんで、ちゃんと、はい、ちゃんとやってるんで。私が夜な夜なこの制作したものあるんで、皆さん、そうなので七並べのね第69回から書いてました。69回から72位まで書いたかな、多分、うん、そうだね、69回から72のね表彰式はまたしますので少々お待ちください。そう、山賀のサイボシユージャーさんも少々お待ちください。ということで、さあ、ひなたイヤーカフしてるのバレた。今日イヤーカフをしてました。かわいいでしょ？お花ーん。はい。すいません。あざといブリックしてしまって。はい。ということで。また配信しますね。また会いましょう。皆さん。バイバーイ。おつぴよさんだよ。今日も一日。おつぴよさんだよ。またねー。